この番組はより多くの方にボートレースの面白さを知っていただくために千光ひろきが作った番組です。というのは表向き、本当の目的はここボートレース若松で収支100万円を目指し島崎和歌子に会いに行くという番組です。それでは兄弟船スタートです。さあ、優勝戦です。さっきね、さっきの出目覚えてます？何ですか？ほら、2レース前買ってるんですけどね。4号ロン、第2レース優勝戦ついに、まあこのマクルハイ、ナイトプリンセスカップ、の王者が決まると。まあね、昔から女心は分からないと思ってましたがね、ここまで女心が分からないものかと。女心と、ね、ガールズシリーズはね、難しいですね。でも、最後逆転満塁、ホームランまではいけないと思うんですけど、ちょっとでも回収したいということで、これでいってみます。で、どうぞ、先生。硬いですね。いいですね。もうテンパってます。でですね、今回ね、このシリーズお世話になりましたけど、終了ですかね。何言ってるんですか。まだ結果出てないでしょ。そうですね。まあね、本当それこそね、当てますんで、もうなんか死のものじゃない、当てますんで、任せてください、もう。当ててください。NB チャンネルお願いします。さあ、いよいよ優勝戦。あー、見えた。ボートレース若松プリンスシリーズ第5戦マクルハイナイトプリンセスカップ優勝戦第12レース、ナイトプリンセスに輝くのは誰でしょうか。1号艇福岡の川野芽衣、2号艇静岡の長島真希、3号艇静岡の三浦愛理、4号艇大阪の落合直子、5号艇埼玉の大間明田葵、6号艇岡山の赤井睦美、1打差4号6、6艇は下りに並んでいます。風は緩やかな状況。1号艇は地元川野芽衣、負けなしの8連勝。さあ、自身初の完全優勝へ、今ゆっくりと1コースへと入ってきます。1号艇川野芽衣、2コースは2号艇長島真希、ウォーターパワフルです。今年6回目の優勝を狙っていきます。3コースは3号艇三浦愛理、さあ、ここは形を見せますか。4コースは4号艇落合直子、トーチ若松はこれで3連続の優出。5コース6コースアウトの2人はデビュー初優勝にチャレンジです。5号艇大間明田葵、戸田のフレッシュルーキー、6号艇赤井睦美、デビュー2回目のファイナル進出です。優勝戦第12レース、体型は3対3、進入はインコースから1番、2番、3番、4番、5番、6番の並びです。優勝戦の第12レース、1号艇、2号艇、5号艇、6号艇、一緒の1マーク、1号艇川野が見えていく、2号艇の長島がこそといった3号艇、4号艇、5号艇の差し、向こう車線が1号艇川野の先頭です。スタートは逆転正常でした。逃げました1号艇川野芽衣、2番手の決戦です。4号艇、5号艇、2号艇、3艇が並んでいます。一緒にはトップは1号艇川野、2番手4号艇落合選手、5号艇の大間明田が立って、さらにそこには6号艇、2号艇、2番手は4号艇落合直子、4号艇落合が単独の2番手、3番手は2号艇長島優勢です。レースが2周目で入っています。1番手トップは1号艇川野芽衣です。2番手4号艇落合直子、3番手2号艇の長島真希、外全速体から6号艇の赤井睦美、3番手は2号艇長島真希がリード、上位の3艇1を下の体勢、この後ろが6号艇赤井睦美、5号艇大間明田愛、3号艇三浦愛理、2番手の3回、先頭は1号艇川野芽衣、2番手4号艇の落合が行く、2号艇の長島真希が下からアタックは5号艇、3番手は2号艇の長島真希を捉えにかかる5号艇6号艇、それでもカウント2号艇の長島真希が3番手、レースが最終周回。さあ、自身初のパーフェクト優勝に向かっていく1号艇川野芽衣が今最後のバックに駆け上がりました。2番手は4号
手追っちゃいました。勝手に2号艇続く左にはまったか。それでは3着は2号艇長島のキープ。上位3点1音差。その3着差の位置は 23.7 倍です。これで9連勝。自身初のパーフェクト優勝達成。今年は初優勝。トーチはこの2回目。自身通算8回目の優勝は1号艇地元の川田です。2番手は4号艇の追いちゃい。3番手は2号艇長島です。まもなく4位です。先頭1番手の完全優勝の5位。4番追いちゃい4位。2番長島、5番大番リーダー、6番赤い、3番優雅の10着ゴールインです。以上優勝戦全体ゴールインしました。これ優勝戦第4レースの確定は1着、1番、2着、4番、3着、2番以上でした。最後皆様にお知らせいたします。見事優勝をいたしました地元川野芽衣選手。これよりウィニングランを行います。ロードファンの皆様、温かいご声援をお願いいたします。ボートレース枠のファイナルプレータービーナスいい女やったな。結果発表ということで、今回の、マクール杯、プリンセスカップ優勝はオール1着川野芽衣選手でした。おめでとうございます。芽衣ちゃん応援してますんで、僕ですね、先に言います、当たりませんでした。全敗です。昨日に引き続き今日も、ただね、副船長全敗ですよ。だから全敗ですか。でもどうでした、こう通して。いや、もうすぐまた来たいですね。やっぱそうなんでしょう。悔しいでしょ、当たるまで。僕はね、ちょっと潜ります。少し潜りますまあでもね、こういうね、勝負事っていうのはね、勝つ人がいれば負ける人がいると、これ当たり前のことですから。僕がこうやって泣いてメソメソしてる時に誰か「やった!」ってこうしてる人がいましたからね。まあね、世界が今日も平和であるということが一番のいいことなんでね。次行きましょう。次ね。まあでも次回はまた若松とかありますんで、はい、ね、頑張りたいんですけど、このまま消えてしまいたい。そんな惨めな悔しいね。でもまあでもとにかくね、もう次なんすか、もう帰りたいんでしょ。俺もここにいますよ、6万円分。はい。ということで、次回また会える日を楽しみにしていますということです。せーのでいきますか。はいはいせーの、グイグイ、また会いましょう。ボートレス最高。本当に僕は心から僕は生きていてよかったなってそう思うんだ。今日もいい夜になりますように。今日もいい夜になりますように。あなたが今日は生きていてよかったなそう思えるようなそんないい夜になりますように。今日もいい夜になりますように。今日もいい夜になりますように。あなたが自分自身を愛してあげられるようなそんないい夜にそんないい夜に